皆さんこんにちは。365日ずっとネガティブモードと横になってるなアスカです。しっちょこっちょマックボー。今日は激辛お菓子3つに挑戦していきたいと思う。ボーかっちょマック食べる。それでは早速やっていきます。でまずはこちらじゃん。新烈のチーズおかき、辛口唐辛子味、旨辛おかきとチーズのハーモニー。辛そう。私辛いのあんま得意じゃないです。あの蒙古タンメンっていうあれはまあ食べれますね。さあ開けます。あもうなんか開けたら辛い。こんな感じで入っております。普通のカキは好きなんですけど、辛いとどうなんかな。じゃあいただきます。あ、2枚入ってる。あ、1枚か。いただきます。あとチーズでまろやかなんかな。私はこのお菓子好きです。平気でした。ちょっと舌がピリピリするぐらい美味しく、ビールに合いそう。後で食べよう、いっぱい美味しかったです。チーズで丸、チーズとのハーモニーが好きですね、特に書いてあることを真似してような、チーズのまろやかさが辛さを抑えてる。ん？まあいいや、次行きます。次どっちにしようかな。じゃあこっちにしよう。じゃん。カリカリ、なんて読むとこれ、ん、ダブルのしびれるうまさマピーカリカリなんて読むか分かりませんと、和山なんとかミックス、後で調べてきます。いきます。あ、香りがすごい強い。こんな感じになってました。じゃあもう早速食べます。どれが辛いんだろう。これかな。どれ、これ食べよういただきます。なんか香辛料が強いお菓子って感じ。こっち食べます。香辛料の強いマピーでした。美味しい。これもこれもビールと合いそうですね。もうずっと食べ続けてたら舌が守ってない。ずっと食べ続けたら辛そう。はい、じゃあ最後こちらです。じゃん。私一番辛そうって言ってくれます。やみつき唐辛子、じゃーん。開けます。あ、これも匂いがすごい。なんか普通に取っちゃったけど、中身がこんな感じで黒見えた。辛そうで一個にするとこんな感じです。はい、じゃあもう早速いただきます。あ、美味しいわ。全部ビールに合いそう。うん、うまい。唐辛子だけど、私は辛いの、めっちゃ辛いのとか苦手な方なんですけど、食べやすかったです。これスナック菓子で、もう好き、全部好き。でも実はですね、これ食べて、これ紹介してる時にちょっとこれの辛さがピリってやってきたんです。私の中で今日食べた中で一番だから、これが辛かったです。実は痩せ我慢してました。はい、皆さんもよかったら買ってみてください。激辛お菓子、激辛お菓子食べて汗を流してみてください。